こんばんは、勝則です。今日も食事の内容と体重の変化を記録投稿していきます。サムネイルはスクランブルエッグです。 MS の卵3個分のスクランブルエッグがサムネイルです。で、キャベツともやしと玉ひもの炒め物です。で、白ご飯ですね。こんな感じです。はい、体重測っていきましょう。ああ、55キロ台になった。はい、体重 55.7、 体重 55.7、 体脂肪率 15.1、 基礎代謝1275、内臓脂肪レベル5、筋肉量 44.8、 筋肉量スコアマイナス2、推定骨量 2.5。 もう一度、体重 55.7、 体脂肪率 15.1。 はい、サムネイルのスクランブルエッグ、玉ひも野菜炒め、白ご飯、以上です。今日はこれで終わらさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。